愛犬と遊んでいる最中、急にブシュとくしゃみをすることありませんか？それ風邪じゃありません。実はこれプレイスニーズといって、興奮している相手を落ち着かせるためのわざとやるくしゃみなんです。犬はあなたに、僕は今ふざけてるだけだよ、本気で噛まないから安心してねと気遣いのメッセージを送っているんです。喧嘩にならないように合図を送る、とっても平和主義で賢い行動。病気じゃないので思いっきり遊んであげてください。あなたの愛犬は遊んでいる時にくしゃみをしますか？するという人は愛犬の賢さをコメントで自慢してください。